暇食堂。7月7日はね、店主のね、牧田ひまるさんの約30回目の誕生日です。ということで、牧田ひまるの誕生日についての作戦会議をしたいと思います。こちらのね、この表示して、これストラックアウトのこのマスにですね、牧田ひまるの好きなところを聞き、完成した表と俺が撮ってきたストラックアウトの動画を兼ね合わせてバースデー企画動画っていう形にさせていただきます。ひまっこが思ってることであって、まあ俺も思ってることぐらいのがちょうどいいのかな。なんか好きなところって言うとあれだけど、まあ尊敬しつつも助かりつつも、まあありがたいと思いつつもっていうところでいくと、リーダーシップって言ったけど似たようなところでアドリブ力かな。 VTuber としての能力値っていうだけの話をしてるわけじゃなくて、配信外でもそうかな、内外全部含めて、なんかちょっとほらグダグダになっちゃった企画とか、なんかうまくいかなかったなって時に、割とパッてアドリブ入れて、パッて場を盛り上げてくれる、まあ盛り上げ上手っていうところとか、予定してないところで考えてないところから結構いい切り口が来る、なんかコメンテーターみたいな言い方すると、彼がねそういうのを結構ぶち込んでくるから、俺も頑張らなきゃって思うし、俺の対応力もね、のスキルアップにもつながってきてると思うんでね。その場その場で、新しい話題とか、なんか、新しい展開を生み出すのが上手で。で、それに、俺があとはうまく乗っかっていけるかいけないか、とか、そういうところが大事かな。なんか困った時に、まあ、なんとかしてくれるって意味では、ね、彼よく飽きるって言うけど、いいタイミングで飽きてくれるしね。俺が突っ込みやすいように飽きてくれるし。これ言うと多分彼の営業妨害になっちゃうんだけど。だから困った時になんだかんだ助けてくれるとか頼りになるとか、まあ、ひまっこのみんなもそうだし、そういう時救ってくれるとかっていう意味では、まあヒーローみたいなね、ところになるのかなっていう。あ、でもいいね。そのヒーロー系悪くないね。俺が今パッて思ったのは、カタカナでシンつけて、シン、テン、ヒマルとかね。で、どういう意味だっていう聞かれたら、まあ今流行ってるからっていうのもありつつ、トレンドを入れつつ、太陽神のシンであり、暇食堂のシン、シンはお前だって意味もあるし、お前はみんなのヒーローなんだよって実はっていう意味も込められてると。いうことで、今皆さんからいただいた彼のそのいいところが全部詰まってるという意味で、一本の映画ぐらいに詰まってるんだよっていう、お前の好きなところは2時間半ぐらいあるんだぞっていうことで、じゃあそうしましょうか。新ひまるは結局みんなの光を集めて生み出されたヒーローなんだということです。はい、みんなの光の巨人です。解説照れません？照れるね。照れるっていうか、俺したくない。解説、誰かやってくれないか。俺が解説するの確かに恥ずかしい。解説は考えるわ。最悪、こう画面に出してもらうとか、してもらう。いやー、よかったよかった。決まりましたね。いやー、皆さんのいろんな、そう、意見も聞けてよかった。そういうふうに思ってるんだ、みたいなね。いやー、よかった。ありがとうございます。バイバイ。